ちゃん大きくなってきたね。懐いてないけどまだ毎回言ってるけどキキサックスにそっくりじゃなお前。やっぱりあんちゃんこっち食べやなあかんやん。これミミちゃんと姫のやで。取りに行きなさんな、あんたおまけに入れたのに。おいしいですかキキちゃん。だいぶ近くに寄ってるんやけど逃げないわ。一生懸命食べてるからな。ダメよゴロ。ダメ。寒いからもうこたつの中入ってた。今日は寒いです。お風呂入って早く寝ましょう。そう逃げ腰で行くんや。もうキキ入ってないわ。じゃんねん入ってないわ。めっちゃ逃げるじゃんいっぱい食べたキキキキキキめっちゃ無視するし。でもまあだんだん遊び出したんで外へ出てまあいい感じ。寒いね。寒い風邪ひかんといてよ。